皆さんこんにちは、激地です。スターフィールドモッド紹介動画、今回で2回目になります。前回の動画から2週間程度経ちますが、とんでもない数の新着モッドが Nexus には相変わらずアップされています。リリースのペースになかなか追いつけない状況ではありましたが、今回どうにか厳選してまとめることができました。で、この2週間の間に頻繁にアップされ続けていたのは、リテクス社系のモッド、衣装や武器のみならず本格的なランドスケープリテクス社までも出てきてます。そしてそれらのモッドを作られた作者の方々の中には、スカイリムやフォールアウトの世界でも活躍されていた有名なモッダーの方もいたりして、いよいよ本格的に面白くなってきたなという感じです。そしてリテクス社のみならずゲームプレイ全般を変更するモッドなども本当にすごいものが出てきていますので、紹介していきたいと思います。ぜひ最後までご覧ください。それでは始めていきます。それではまずリテクス社系のモッドから見ていきます。最初はスターフィールド HD リワークプロジェクト。大規模なテクスチャオーバーホールモッドですね。都市や環境、NPC まで多くのテクスチャが高解像度で書き直されています。モッド導入後はいろいろなロケーションで効果を実感できると思います。全体的なビジュアルが高精細なものに変わったのがよくわかります。ただですね、やはりパフォーマンスヒットに関しては少なからずあるようで、これはお使いの PC の環境にもかなり依存するものだと思います。GPU よりもですね、CPU の負荷がですね、かなり大きくなる印象でした。お次はランドスケープテクスチャオーバーホール。こちらも多くのテクスチャが変更されますが、メインはランドスケープですね。風景や地面が多く書き直されています。で、このモッドではテクスチャのデザイン自体がバニラとは大きく変更されているので、見栄えがガラッと変わって面白いです。で、先ほどの HD リワークプロジェクトと変更が被るものもあれば被らないものもあるので、HD リワークプロジェクトと併用すると効果的だと思います。その際、お好みの方をですね、優先させて上書きする形にしてください。今度は植生のリテクスチャですね。サグレン X、クリスプフローラ。大多数の植物の質感が向上して生き生きとした生命力を感じるビジュアルに変更されます。近くで見るとバニラよりも詳細で立体感のあるものに変更されているのがよくわかります。で、変更されるオブジェクトの数もものすごく多くてですね、ほとんどの植生が書き直されているようです。次は水ですね。リアルウォーター HD。この元はなんとルクソールさんが作られたものです。ルクソールさんといえばフォールアウト4のリテクスチャ系モッドの重鎮ですね。この方のリテクスチャによるモッドはですね、間違いないと思います。そしてこれはリテクスチャではありませんが、大幅にビジュアルを改善してくれるモッド、フォグリムーバーですね。バニラではかなり大げさにかかるフォグ、霧ですね。これを軽減してはっきり見やすいビジュアルに整えてくれます。雰囲気を壊さないよう円形のフォグはですね、多少残してくれています。今度はガラッと変わってヘッドショットサウンドを変更するモッドを2種類続けて見ていきます。というか聞いてみてください。最初はサティスファイングヘッドショット。2つ目はステラサウンド。このモッドはですね、9種類のゲームで使われているサウンドを選べます。すべて聞いてみましょう。
Boom! Headshot!次は語話表現を強化するモッド、コズミックカルネージ。流血がかなり過激になり、重装部分のデカールも強調されて、なおかつですね、デカールも残り続けます。ただデカールに関しては、インディンをいじる必要があってですね、僕はこれがちょっとうまいこといかなくて、重装のデカールが時折消えてしまうことがあります。うまいこと調整できた方はぜひ教えてください。そして続けていきます。今度はトゥルーラグドールノーデスアニメーション。スターフィールドでは NPC を出した時のダウンモーションがですね、とても上品なものになってしまいました。このモーションをベセスダゲーの伝統的なラグドールを使ったダウンモーションに戻します。リアルとはちょっと真逆な感じがするんですけども、個人的にはこっちの方がしっくりきますね。ベセスダゲーやってるといった妙な安心感があります。そして次はリロード速度を向上させるモッド、ファイアームツイークリロードスピードインクリースド。これ前回の動画で紹介しきれなかったので、ここで紹介させていただきます。シンプルにリロード速度が上がるモッドではありますが、これがあるのとないのとでは戦闘のスピード感がかなり変わってきます。速度の調整もイニの数値をいじるだけで好きなように変更できます。今度はタクティカルスライドの速度を上げます。スターフィールドロコモーションイノベーションモッド。このモッドすごいのはスライドの速度が上がるだけでなく、スライド後のモーションもスプリントやジャンプでキャンセルできます。あまり使い道のなかったタクティカルスライドが生まれ変わります。スライド後はスプリントがそのまま持続しますので、連続してスライド、合間にジャンプでキャンセルとか、アクションの幅が広がる素晴らしいモッドです。ここからは気分を変えて宇宙の方も見てみましょう。2つのモッドを紹介します。1つ目はイマーシブデブリス。宇宙船が破壊された時にですね、飛び散る破片の量を増やして、なおかつ破片が表示される時間を伸ばします。宇宙船での戦闘にさらなる没入感を求める方はぜひ導入してみてください。宇宙を漂うですね、ぶっ壊れた宇宙船が美しくて、ついつい見とれてしまう、そんなモッドですね。素晴らしいです。そして宇宙関係2つ目はモアビジュアライズドドッキング。こちらも没入感を高めるモッド。ステーションと宇宙船へのドッキングアニメーションをドラマチックな演出にガラッと変更します。バニラのものは、つまらなすぎてスキップしてましたが、このモッドで変更されているアニメーションをですね、毎回見てしまいます。特に敵戦へ乗り込む時の緊張感というか高揚感をあってくれる演出は最高にイマーシブですね。では動画の方も終盤に差し掛かってきたところで、衣装モッドの方も見てみましょう。まずはコンステレーションスターボーンスーツ。現状では新しく衣装を追加するということができないようなので、既存のものをリプレイスするという形になります。スターボーンスーツをモチーフにした宇宙服で、こちらはマンチススーツをリプレイスします。肩とヘルメットにコンステレーションのパッチが入ります。で、このモッドのベースになっているのは N7 アーマーというモッドですね。こちらもめちゃくちゃかっこいいので、ぜひチェックしてみてください。2つ目はアンドレアアウトフィットカッティング。アンドレアのパンツの片足をカットしてストッキングを露出させるものですね。アンドレアの魅力が一層引き立つ衣装元です。で、この作者の方はホールアウト4でも実績のある方ですね。僕もかなりお世話になりました。3つ目は TTS タックスーツ。一目見てかっこいいと思って導入した衣装ですね。こういうの待ってましたという感じでした。こちらはバリラのフライトスーツをリプレイスするモッドです。そしてついに来ましたね。VBB に
互換性を持った衣装モッド、エレクトラアウトフィット VBB オプション。こちらは最新のボディモッド VBB の全てのバージョンで機能するように作られています。このボディモッドに対応した衣装を、多分多くの方が待ち望んでいたと思われますが、ついに出てきました。で、作者は先ほどのタックスーズのエエンコさんですかね、最高です。で、衣装の次は武器モッドですね。既存の武器をリプレイスするものです。メイルストロムをコールオブデューティインフィニット・ウォーの NV4 に置き換えます。リプレイスとはいえ、スターフィールドで本格的な武器モッドを触るのは初めてなんですけども、素晴らしい完成度で驚きました。不自然なところもバグもなくて完璧に動作します。スコープも美しく、サプレッサーやドラムマガジンなども取り付け可能と凄まじい武器モッドですね。で、今後スターフィールドでの武器関連のモッドがどんな風に発展していくのか、このモッドを見てすごく楽しみになりました。ここから後半戦ですね。残すモッドはあと3つ。で、この最後の3つはきっと多くの方のこと線に触れるものになっていると思います。まずはクラシック NPC ルートシステム。このモッドを導入することで、スカイリムやホールアウトのように NPC から宇宙服やアパレルも含めた全てのアイテムを略奪することが可能です。そして全てを略奪された NPC は丸裸になります。ただしこのモッド導入には前提要件が必要で、なおかつゲームの起動方法も通常とは異なりますので、説明させていただきます。まず要件となるジェダイスターフィールドスクリプトフックをダウンロードしてインストールします。こちら手動で導入してください。ダウンロードして解凍したファイルをすべてスターフィールドのゲームフォルダへ配置します。そしてクラシックルートシステムですね。これも手動で導入します。ダウンロードしたファイルをですね、先ほどのスクリプトフックのスクリプツフォルダに配置します。これで導入完了なんですが、このスクリプトを有効にするためには、スターフィールドスクリプトフックランチャーエグゼでゲームを起動する必要があります。で、ここで注意なんですけども、SFSE を導入した環境で、SFSE のモッドも有効にしたい場合ですね、ゲームの起動方法にですね、一手間必要になります。まずは SFSE でゲームを起動した後、Alt プラスタブなどでデスクトップに戻って、そのままスクリプトフックランチャーを起動させます。これで SFSE とスクリプトフック両方のスクリプトが有効になった状態でゲームをプレイできます。次はシップデッカー。ホットキーで壁に専用のパネルを配置して宇宙船の内装を装飾することができるようになるモッドです。これで拠点建設と同じような感覚で好きなように船内の模様替えができます。自分は普段拠点とかやらないんですけども、こういった室内の模様替えはですね、夢中になってやってしまいました。お気に入りの船がですね、さらに愛着が湧くものになりますね。ただし、もともと配置されているオブジェクトはですね、撤去できませんのでご注意ください。そしてラストはもうすでにモッド愛好家の方々はご存知かと思いますが、改めて紹介します。Call Your Ship。コンソールコマンドを使用して宇宙船を自分の元に呼び寄せることができます。これロードを挟んだりして船が突然出現するというものではなくて、離陸から着陸まで全てシームレスにリアルタイムで行われます。初めて見た時は本当度肝を抜かれました。モッド使うとこんなことができるのかというですね、純粋な驚きと感動を味わったのは久しぶりでした。本当に素晴らしいです。ただこれファストトラベルした方が早いんじゃないといった、疑問もあるかもしれませんが、戦闘中であったりトークで重量オーバーになった時でも船を呼び出せるので、しっかり実用性もあるモッドだと思います。ということで今回の動画はここまでですね。毎週とんでもないモッドが数多く登場してですね、なかなか厳選してまとめるのが時間かかってしまいます。配信のスパンがどんどん伸びていくような感じではあるんですけども、本当に皆さんに満足していただける動画を作っていきたいと思いますので、今後ともよろしくお願いします。それでは今回の動画はこの辺で終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。